皆さんこんにちは。 DIY 自分で作ろうへようこそ。今日はオレオとバニラアイスを使ったスイーツのレシピを紹介します。前回に引き続きもらい物のオレオがたくさんあるので、今回もオレオのレシピです。今回はこのアイスの器をもらったので、この器に合うようなアイスのレシピを作っていこうと思います。器の中には砕いたオレオが入れてあります。これを土台にして、上に砕いたオレオとバニラアイスを混ぜて作ったオレオアイスを乗せ、上にクリームと砕いたオレオをトッピングしようと思います。では作り方を説明します。材料は大きなグラス1杯程度のオレオと同量程度のバニラアイスです。これらをミル型のミキサーに入れて細かく砕きながら混ぜ合わせます。混ぜ終わりました。暗めの色でチョコレートアイスのようになりました。これをアイスの器に盛り付けていきます。盛り付け終わったら、お好みでスプレー式のクリームをトッピングして、砕いたオレオをのせます。これで完成です。DIY 自分で作ろうを見てくれてありがとう。楽しんでもらえたら嬉しいです。他の動画にも興味があったらチャンネル登録してみてください。最新情報をアップしています。よかったら友達ともシェアしてみてね。ではまたお会いしましょう。